歌舞伎の演出って面白い。今回は効果音つけについて紹介します。お芝居の途中、舞台の右側で黒い姿の人が気を打っているの知っていますか？ばったり。これをつけと言います。つけ打ちという職人さんが板に拍子木を打ちつけて出す歌舞伎の効果音です。役者さんの登場を印象づけたり、セリフや動きを強調したり、物が落ちる音まで表現します。役者さんとつけ打ちさんの呼吸がぴったり合った瞬間、最高なんです。ぜひ劇場で体感してみてください。